はい、今日は札幌駅をスタートに特急北斗に乗って登別へ行ってみたいと思います。出発。はい、札幌駅のキオスクで買ったホタテのおにぎりを食べたいと思います。いただきます。うん、ホタテはですね美味しかったんですが、お米が硬くて残念でした。はい、こちらは苫小牧、白老、登別に着きました。札幌から登別は1時間16分の電車の旅でした。跨線橋をですね渡りまして、登別駅到着。はい、僕はゴンタです。マジか。でかっ。鬼がいるよ。まず鬼発見。完全に登り別。鬼の後ろ姿。はい、チェックイン後ですね、ちょうどお客さんがいなかったので大浴場の、紹介をさせていただきたいと思います。ドアを開けて、はい、遊んでいただきます。はい、よいしょ。あ、脱衣所ですね。ここで休憩もできる感じで、はい、あ、こじんまりと、いや、もう十分です。よいしょ。はい、洗い場ですね。洗い場はこんな感じになっております。はい、わあ、白濁したお湯ですね。へえ、ちょろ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 って出すんだ。うん、わあ、登別な温泉です。じゃあちょっと露天風呂の方にも行ってみましょう。よいしょ。お兄さんがいます。こんな感じだ。こじんまりしててなんかいいですね。こんな緑もありまして、わー、ラクラクだ、すごい。源泉かけ流し 100%。ありがとうございます。はい、あ、すいません。では一旦で買ったものをお待ちしております。はい、クラフトビールがあるよ。AKB セットだね。はい、ありがとうございます。はい、いただいてよろしいですか。こういう、はい、すごい綺麗。一つぐらいで連れてきた。あ、そうなんですね。かわいい。お部屋の方が、はい、右手奥の2番目のですね、はい、209号室の桜というお部屋の方をご覧いたします。はい、エレベーター横とお部屋のすぐ横に非常階段がありますので、はい、後ほどご確認ください。こちらですね。はい、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。
て、はい、この隣に暖房のスイッチあります、はい、あの共同の暖房なので風量扱いになってますので、クローゼットの方に床暖でご用意してあります。はい、はい、お願いします。はい、充実しております。黒ビール美味しそう。なんかセットものもあるからちょっと気になりますね。地獄のあんかけ閻魔焼きそば。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。お茶菓子でアンマロンとチョコレートと美味しいとご用意してますので、はい、召し上げてください。車で来られてない方のために無料のシャトルバスもありますので、ぜひご利用ください。到着がですね、遅いお客様にも安心な夜定食というのもありました。お、洗面所とお手洗い、こんな感じで、あ、いいですね、うん、広くて、はい、冷蔵庫のところにいらせ。だいぶお客さん戻ってきたんですかね。ね、あー、なるほど。あー、いいですね。あー、そうなんですか。あー、まもなく始まりますので、もうしばらくお待ちください。はい、極楽通りを散策しておりましたら、からくり閻魔堂というのがありまして、ちょうどね、15時から上演ということだったので、ちょっと覗いてみたいと思います。あ、鬼発見。はい、次はですね、浅間公園というところにやってきました。また間違ってね、あのスロー撮影しちゃいました、すいません。はい、ここは間欠泉があるところでね、結構迫力ある湯気がねたくさん出ております。ま、すいません、スローでね、申し訳ありません。あ、なんかもう顔が、あの、かなり白飛びしました。わざとじゃありません。すいません。はい、じゃあこの後はですね、地獄谷へ行ってみたいと思います。鬼がいる、鬼が、鬼がいるよ。紅葉もね始まっていい感じですね。こっからね、パイプから湯気も出ておりますね。おー、すごい綺麗。登別地獄谷。地獄谷。ちょっと紅葉してきてる。ちょっとしたね散策路もありましたので、そちらの方歩いて、黙々のところに行ってみたいと思います。音がすごい。あ、お湯が流れてる。
はい、遊歩道のね先にはこのような鉄線池というものがねありました。すごい、よーし、こんなところにも鹿さんがいました。どこにでもいるんだね。気をつけてよ。クラフトビールもあるということなので、お風呂上がりにぜひ飲みます。はい、日も暮れてきましてね、いい感じでお腹も空いてきたので夕食楽しみです。はい、はい、すごい。あとは作りですね。はい、牛刺しでございます。すごい、牛刺し。好き鍋でございます。あとこちらは白老牛の陶板焼きでございます。はい。あ、ステーキソースとお塩とわさびご用意しております。はい。白老牛五勝手巻きでございます。五勝手巻き。はい。こちらのおりにですね、ご飯をのせて、あとお好きな具をのせて、はい、巻いて召し上がってください。へえ。わあ、すごい。お肉三昧です。すごりみつ菓子亭羽屋さん、乾杯。牛肉三昧、おいしい。食選手すごいね。いつもね海産物だらけだけど、今回は牛肉ということでこんなんです。足が可愛い。金時レモン煮、金時レモン煮、たっぷり。うん、なんか甘くなくて美味しい。すごい甘いの想像してたけど食べやすい。サンマの棒寿司。本当が合うのかな。さっぱりと美味しい。羽屋さん、お料理美味しい。前菜で分かりますね。一口筋。うん。うん。これはお酒に合います。うん。美味しいです。すごい。刺しがすごい。ちょんちょん。うん、とろける。うん、いい感じになってきたね。ちょっとひっくり返して、初サンマ。うん、脂が乗ってますね。うん、美味しい。うん、あっさりいただけちゃうんでしょうね。しいたけ嬉しい。柔らかくて美味しい。ご飯でございます、はい。お肉はやっぱりくるね、お腹にね。合鴨つくねと香ばし舞茸のすまし汁、お漬物です。こっちも気になるからね。火をつけますか。牛肉をこんなに食べるなんて、いつぶりだろう。初めてかも。美味しそう。いいかな。タレについて食べてみます。
これでいいのかな。うん、しめしめ合う。尺が足りるか。めっちゃ食べた。あとはデザート待つのみです。梨とシャインマスカット、はいはい、こちらは余市の宮の果樹園のリンゴのパイでございます。じゃあ別バラをいただきます。久しぶりに梨食べました。お腹もいっぱいになったことだし、お風呂に行ってきます。はい、お風呂上がりにはね、目をつけていたこのクラフトビールをいただきたいと思います。こちらは高島旅館さんでも飲んだアフターダークにしました。特等席に座って皆さん乾杯。最高、美味しい。外のねライトアップも綺麗です。すいません、マイクの調子がよろしくなかったのでアフレコさせていただきます。カシオテ花屋さんのお風呂最高でした。気温とお湯の温度が絶妙なマッチングでございました。じゃあ今日はこれを飲んだら寝ます。おやすみ、乾杯。それではおやすみなさい。おはようございます。はい、朝食ですね。お部屋でなんといただけるということなのでゆっくり朝食食べたいと思います。はい、はい、お願いします。はい、はい、引いていいですか。あ、なるほど。はい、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 すごい、たくさん。めっちゃいい味付けで美味しいです。うん、いろんなおかずがたくさんあって楽しい。じゃあそう、はい、どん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 ですね、食が進んでいきまして、本当にあっという間になくなりました。うん、乾杯。ごちそうさまでした。
ました。お世話になりました。ありがとうございます。失礼します。はい、お願いします。はい、花椒亭花屋さんいかがだったでしょうか。お部屋でのんびり夕食と朝食をいただけて 100% 源泉かけ流しの温泉に癒されてみてはいかがでしょうか。それでは次の動画でお会いしましょう。